武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は近畿大学の生物の勉強について話していきたいと思います。生物ですが時間60分で大問が4題出題されています。で、問題の構成としては全てマークなんですが、用語や数字を答えるだけの問題もあれば、文章の選択をする問題も出ている形で、まあ、論述の代わりのようなものですね。で、特化出しになります。で、レベルの多くは、多くの問題のレベルは日大レベルが中心となりますので、基本的にはここを完璧にしていれば十分合格点までは持っていけると思います。ただ、まあ、全ての問題を本当に解けるぐらいまでやりたいという場合には、マーチレベルなどまでも触れておくなり、まあ、資料の読み取りなどで知識を深くつけておくなどをまあやっておいてもいいかとは思います。ただまあどちらかというとその問題をまあ最悪切って他でちゃんと取り切るっていうところを意識することの方がまあ重要かと思います。で、まあ論述チックな問題があるので、ここの読み取りの練習をしておかないとちょっと引っ掛けで引っかかったりっていうことがあり得るので、まあ特にその国語などを手出してない、まあ私立理系受験生の場合はですね、この、ややこしい部分の引っ掛け慣れてないと引っかかりやすい人は結構いますので、このあたり、しっかり読み取って、区別できるように心がけておきましょう。以上が生物の勉強となります。